同調しよう。まあすげえ茶色いけど、くしゃみはどうかな。止まったかな。一回でもくしゃみしたら病院だからな。二郎さん、そろそろ起きたいんですけど、漬物石キャットが乗ってるから起きれないんですけど、おはじろいい花だね、いい花だね。寝る気満々だね。すごい風だね。起きた。もったいぶった後食べる時のポーズだね、それ。降りない降りないの。でも降りないの。座った。コロニーじゃん。あら、いい加減に起きるだよって思ってんだろうな。ほら、起きないと。なんで目覚ましキャットから目覚まさないキャットになったの急に。急にじゃないけど。あ、降りた。よし。風呂に降りた。よし。はい。ボロジロ。ご飯にしよう。起きたよ。俺が起きた。太郎。太郎。ゴロ。よいしょ。よいしょ。よしよし。よし。またあっち行きだ。はい。あ、黒がいた。あ、黒。いたろ。いつ次郎に気づくかな、太郎。見てる。もう次郎だ。なんで次郎に気づかないのか、いつ。なかなか。
か言ってるよあいつ。はい。ゴロ待ってるね。太郎太郎部屋の中に入ってる。はい、次郎。ほら。太郎黒先にご飯出すかまたな。はい。行こう行こう。ゴロも置いてきた。はいはいはい。はい、お待たせ。はい、ゴロ。はい、次郎。朝ごはんにしよう。朝ごはんにしよう。次郎。次郎。おいで。次郎おいで。そっちじゃない。そっちじゃない。次郎。そっちじゃないよ。おいで、こっち。はい、こっち。おいで、次郎。はい、おいで。来ないの？ほら。よいしょ。ゴロね、はい、ご飯ね。何にしようかね。何にしようかねって決まってるんだけど。ゆいなワンね。ゆいなワン久しぶりだね。久しぶりゴロ。これ振り返んなかった。まあいいや。すっごいいっぱい来たからね。プレゼントめっちゃ来た。夜ご飯はまた別のシャンプーを作るわ。久しぶりの君の味を入ってきた。久しぶりだね、ピュイナワン。楽しみだね、ゴロ。はい。白牛が待ってる。はい、ゴロ。はい、ピュイナ。はい、ピュイナ。はい、シロどうぞご飯。はい、ゴロが喜んで食っている。はい、シロどうぞ。シロどうぞ。ご飯。ピリナワン。シロご飯だよ。はい、なんで食わないのかなっていうゴロが。はい、シロどうぞ。はい、ご飯どうぞ。シロご飯どうぞ。シロご飯どうぞ。シロシロご飯。お、動いた。ピリナワンか。お、食べ始めた。気が散っている。シロご飯食わないの？食わないんだったらゴロ兄が食っても知らないよ。ゴロ食い終わりそうだからこれ出そう。
やめる。白が追い上げている。きれいにいくと偉いぞ。はい。じゃあやめるだ。すごい。勢いがいいね。よし。あとは好きにやってお前たちで。よいしょ。太郎。足りた？足りねえんだろ。もう一回出すか。昨日のちょっとした残りだからな。これ2階に運ばないと。ね。黒いねえじゃん。もう出てたの？黒？ちょっとした寒いから少しストーブつけるよお前たち。つけるよ。カバジロウ。珍しいカバジロウだ。そしてペットハウス太郎。テーブルハウスと名付けよう。テーブルハウス太郎。そして宇宙船五郎だ。はい。宇宙船五郎。はい黒。はい黒。はい黒。はい。黒は半目黒だったけどシーポン黒だった。ゴロも出てきた。ゴロも行ってきた。ゴロもシリポンには目がないタイプの猫だからな。はい。2匹同時シリポン。黒まだシリポン足りないの？もういい？濡れてるぞ、黒の横。なんで濡れてんの今？なんで濡れてんのこれ。なんで濡れてんだ？あ、黒毛が生え変わってるな。毛が生え変わりまき散らしキャットだな。ポンデリング二郎氏。そのおもちゃ、自分で乗せたの？それしか考えらんないよ。俺乗せてねえし。二郎が抱えて持ってきたの？
あざと可愛いこと。ピクピクしてる。ピクピクしてる。あ、ピクピクしてる。ピクピクキャットだ。